よこの糸は私織りなす布はいつか誰かを温めよるかもしれない。なぜ生きてゆくのか迷った日の後のささくれ弓追いかき走って転んだ日の後のささくれこない心もたさくて震えてた風の中火の糸はあなたよこの糸は私俺がするのはいつか誰かの映像